ほっ、ほっ、こんにちは、小町凛です。嬉しい報告なんですけども、VT さんから商品をいただいたので、ご紹介をさせていただきやーす。6月1日から、メガ割っていうものが始まっているんですけども、U10 っていうアプリがありまして、で、ここでメガ割って言って、いつもの商品とお得に買えますよっていう特大イベントが開催されております。そこで、おすすめの商品をぜひご紹介させていただけたらと思います。ずっと話題のリードルショットシリーズも含め、今回はスキンケア重視でご紹介させていただきます。やっていくぜ。まずこれ美容かじってる人は絶対見たことあると思うんですけど、この虎のマークと緑の鹿デイリースージングマスク。乾燥で肌が揺らいでる時、季節の変わり目で肌がいい感じにならない時におすすめです。毎日パックがいい悪いとか言われてるんですけど、公式さんがですね、毎日負担なく使えるシートマスクを容量と時間をしっかり守ることが大事です。これ緑は長くて10分、リードルショット化粧水でちょっと整えてシカのパックをするっていう流れですね。シカレチAマスク、さっきの緑は10分、長くても10分ぐらいって言ったんだけど、これは5分つけるものになります。シカとレチノールものになってて、レチノール誘導体とシカがたっぷり入っているから、毛穴が気になったりキメ整わせたい人向けです。全部紹介するのは朝夜使用可能になってます。リードルショットやって化粧水してパックしたら、このパックをするんであればビタミン C のものは避けてください。このパックは普段冷蔵庫に入れて保管しておくのおすすめです。次にこれ、ニードルショットビタライトブライトニングマスク。普段使いでもちょっとこれ試してるんですけど、めっちゃよくって、これもだいたいまあ10分ぐらい、長くても10分ぐらいなんだけど、乾燥によってパサつくくすんで見える肌、紫外線による肌悩み向けで、実際ビタライトを使っていくんですけども、普段からプライベートで使っているものも含め、ほぼ VT だけのスキンケアで今回はしてみたいと思います。はい、ちょっと別日に撮ったので顔がむきむきまくりなんですけども、やっていきます。まずこれ VT リードルショットクレンザー。リードルショットの洗顔どういうことみたいに思う方いらっしゃると思うんですけども、リードルショットの美容液と同じく、なんと美容針が洗顔にも入ってるんです。ちょっと早速ズボラが出ちゃってるんですけども、実際には泡立てネットを使ってよく泡をモコモコにさせて洗うのがおすすめです。そんなに痛くないけど若干チクチクはするので、目周りはね気をつけてくださいね。はい、顔を洗ってペーパータオルで顔を拭いて完成。むくみすぎて一重になってる。はい、次リードルショット100。こちら VT さんからいただきました。こちらもプライベートでもねめちゃくちゃ使ってるんですけども、スキンケアの一番初めに使う導入美容液。これチクチクする理由はね、天然マイクロニードルっていうものが入ってるんだけど、皮膚に微細な穴ね、わざと損傷をね肌に与えることでちゅうても難しいと思うから、ざっくり言うと損傷させる皮膚が自己再生するときにコラーゲンがね、促されるんですけども、そしたら皮膚の奥まで有効成分をね、もっとより浸透させるよみたいな機能がね入ってるんですよ、リードルショットには。すごいよね。初めての人は50か100でね少量ずつね抑えつつ塗れるのがおすすめです。これ取り入れてからね肌の調子いいしね、ニキビがなんて言ったってできにくくなったね。私は奥二重じゃなくて二重になりますように、奥二重じゃなくて二重になりますように。はい、一重リードルショット終わり。はい、次ペプチオンファーストトリートメントエッセンス。こちらはいつもスキンケアで参考にさせていただいてるスキンケアセラムヒュクさんが作った商品です。大丈夫見せめて君は目覚めたよ。あ、歌ってしまいました。失礼いたしました。こちらはですね、グルタチオンという成分がすっごい入ってるから、さっき紹介したパックのレチノールとビタミンも併用して OK ということなのでね、すっごい使い勝手いいです。浄水完了。すみません、ちょっと途中でね、お風呂に入りました。はい、次、今回の注目パック。これ開けるとね、右側にピンセットがついておりまして、取るときに衛生上すごくいいのでね、便利です。匂いもね、ビタミンの1、2、
くさみたいなのは全然ない。ほい、完成。10分ぐらいつけててもいいんだけど、私はだいたい3分から5分ぐらいつけてます。もったいない精神が出ちゃうので、余った分はね、首にね、で首の後ろも貼り付けて、だいたい 2,3 分置いてる。見てこれ、若干トーンアップした感じして、ツヤツヤになった。これマジでいい。次、これは別の会社さんになるんですけども、メディキューブのグルタチオングローアンプルっていうものになります。シミシワ、ほうれい線とか目尻のね、シワをね、リフトアップさせる効果があります。さっきの水色の化粧水と同じシリーズのクリームです。これグルタチオンがね、たっぷり入ってるんですけども、乾燥によりくすんで見える肌に透明感をね、与えてくれるんですけども、さっきの薄緑のパックしたらめちゃめちゃ相性いいよね。はい、これでスキンケア完了。はい、最後まで見ていただきありがとうございました。今回も、前回初めてあの VT さんから案件をいただいてご紹介をさせていただいて、本当に緑のパックとリードルショット、マジでプライベートから使ってるやつなので、男性の方も使用方法、量と調子を伺いつつやれば問題ないと思うので、今回は目代わりっていうものになるので、いつもの商品の価格よりお得になってるので、チェックしてみてください。最後まで見ていただきありがとうございました。頑張ってやっていくので、動画見ていただけたら嬉しいです。チャンネル登録、グッドボタン押していただけたら嬉しいです。他にも X、Instagram もやってるので、ぜひチェックしてみてください。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。こまチャンネル。